わかった。増票たちは俺に任せてくれ。頼んだぞ、聖女。さあ、一気に駆け抜けるぞ。うん。シュン、ヘガタス、シュンセイケン、俺たちは一緒だぞ。ヒョウタも一緒だ。そうだ、みんなで強行のままで乗り込むんだ。ヒョウタが追いついてくるまで、シュンが元気を取り戻すまで、俺たちが強行のままでの道を切り開いておくんだ。また反逆者が現れたのか。反逆者アイオロスがいた場所にお前らが現れるとはな。アイオロスは13年経った今でも反逆者の汚名を着せられてるなんて。俺たちが教皇の悪事を暴かないか。アイオロスの魂はコスモは永遠に報われることはない。急ごう、シリュそういえば、聖夜、サジタリアスのクラスは今どこにあるんだ。サオリさんが地獄兵に安置させているんだろうか。だけど聖夜、悪いがクロスの話はそこまでだ。増票たちに聞かれるわけにはいかない。貴様ら何の話をしているんだ。お前たち増票には関係のない話だ。シュン、シュンの調子はどうだ。まだ目を覚まさない。命が尽きることはないだろう。安心はできた。こいつら何を隠していやがる。聖夜、天下の鬼門。ああ、サンクチュアリの太陽が沈みかけた。だが巨階級へ続く道で聖夜が言ったように、ここで焦っては俺たちは本当の力を出すことができない。そうさ、シリュー、俺たちはもう8つの球を突破してきた。残りは4つ。俺はまだ希望を捨てちゃいないぜ。俺もと、そして氷河も希望を捨てずに戦っているはず。そういえば、俺は聖火姉さんと離れ離れになったんだ。聖火姉さん、聖夜のお姉さんのことか。ああ、そして姉さんを探すためにセイントになった。このサンクチュアリでの戦いを通じて姉さんは近くにいる気がするんだ。そう考えると俺のコスモが叫ぶのさ。こんなとこで負けてなんかいられないんだ。シュン、もう少しでジンバ級だ。頑張ってくれ。ジンバ級に急ごう。シリュー、シュンはまだ。ああ、俺たちが天罰球を後にしてしばらく経つ。それでもまだ生きなかった。俺たちはもう一人助けることができないのか。せいや、諦めちゃダメだって分かっておくよ。俺たちは一気を失ってしまった。氷河のコスモもだんだんと弱くなった。なんとしてもシュンは助けないと。マリンさん、それにシャイナさん。このガキ何を言ってるんだ。かわいい顔してるな。少し遊んでやろう。ブラックビーク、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 ブラックビーク。聖夜たちが陣馬宮への道を進む頃、アテナが密かに持ち込んでいたサジタリアスのゴールドクロスが突如光を放ち、陣馬宮へと飛び去った。共鳴する12体のゴールドクロス、幾星霜の時を超え、サンクチュアリに全てのゴールドクロスが結集した瞬間だった。聖夜たちは陣馬宮を見上げ、つかの間、戦いの始まりとなった13年前の事件に思いを馳せる。しかし
刻一刻と消えゆく日時計はそんな暇すら与えてはくれない。3人はアイオロスの死を悼みつつも陣馬宮へと乗り込んだ。これはサジタリアスのゴールドクロス。そうか、さっきこの陣馬宮へ入っていった光はこのゴールドクロスだったんだ。日本に置いてあると思ったのに。おそらく沙織さんが持ってきたのだろうが。しかしまたここでお目にかかれるとは思わなかったな。うっ、サジタリアスのクロスが動いてる。何、まるで聖夜を狙っているかのようだ。バカな、これまで俺の危機を救ってくれたサジタリアスのクロスが、一騎と戦った時もアイオリアと対峙した時だって一体どうしたって言うんだ。まさかこんなことが。クロスの弓が動いた。聖夜危ない。一体何を。壁の下に何かあるぞ。なんだあれは。これはどうやらアイオロスの残した言葉のようだ。氷河。よかった、無事に天下地球を抜けてきたんだ。ここを訪れし少年たちよ、君たちにアテナを託す。アイオロス。アイオロスは俺たちが来ることずっと待っていてくれたんだな。いつ来るかわからない俺たちは永久に誰も訪れないかもしれないこの陣馬宮で。アイオロスの熱い思いがあのわずかな遺書から伝わってくる。アイオロス、今ここで改めて誓う。アテナは俺たちが必ず守り抜くと。この先どんなことがあっても死ぬなよ。この果てしなき星渦巻く銀河で同じ時代を分かち合って生まれてきた熱き血潮の兄弟たちよ。